契約更改、阪神石黒優也、50万円増の800万円。阪神は12日、高知県内のチーム宿舎で契約更改交渉を行い、来季2年目の石黒優也投手、23、は50万円アップの800万円でサインした。JR 西日本からドラフト5位で入団し、ルーキーイヤーの今季はウエスタン40試合で防御率 3.50、7月15日に1軍登録されると、21日の広島戦でプロ初登板を果たすなど3試合に登板した。秋季キャンプではウイニングショットとしてフォークを改良中で、決め球がない、フォークをうまく操りたい、と語った。石黒投手は来季、飛躍の年にしてほしい。茨城投手は門別投手同様、これからのタイガースを背負っていく選手、頑張ってほしい。石黒とか普通なら1500万、2000万ぐらいなってもおかしくなかったと思うんやけどな。石黒、球児に期待されてるらしいし、来年めっちゃ年俸上がることを願っている。石黒くん来年も楽しみです。来年も頑張って。今季の石黒の場合はカウント球も決め球も同じ球種で、ボール先行になると投球が苦しくなり、打者が球種を絞りやすくなってしまっていた。フォークを完全にものにして決め球にすることができれば、一軍定着が近くなりそう。昨年のドラフト組で唯一の一軍戦出場選手だからな、いいものを持っているのだろう。期待しましょう。とりあえず来季は岡留半くらい頑張ってくれ。もうちょっと一軍で見たかった。登板少なかったね。どんでんにあまり使われなかった。来季は期待できそう。秋季キャンプは順調やね。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。